Cette semaine, dans Japan in Motion, on découvre des restaurants de Fukuoka qui attirent les foules. Pour Chiharu, toujours aussi gourmande, c'est le paradis. Dans la suite de l'émission, Umi-kun découvre un drôle de marchand de lunettes dans le quartier d'Ikebukuro à Tokyo, même s'il ne pourra pas s'empêcher d'être inquiet. C'est parti pour un nouvel épisode de Japan in Motion. ちはるです。今回は福岡の行列ができる満席グルメ特集ということで、福岡で超がつくほどの大人気店をたっぷりとご紹介したいと思います。ということで早速行ってみます。さあ、福岡の行列ができる満席グルメ、今回は極み屋さんに行ってみたいと思います。もうほら、すでにこれね、おそらく見てください、並んでるんですよ。私もね、ちゃんとしっかり並んで行きたいと思います。Chiharu attend bien sagement, comme tout le monde. Le Kiwamiya, à Fukuoka, attire en effet pas mal de gourmands. Il est situé en plein cœur de la ville, dans le quartier de Tenjin. De nombreuses personnes y font la queue, y compris des étrangers munis de leurs bagages. Après 30 minutes d'attente, Chiharu peut enfin rentrer. Oui.でも並んでる間に注文も済んでるので、このね、紙エプロンを用意してね、待っときましょうかね。みんなつけてるんですよ、これ。 Quelle est donc la spécialité du restaurant qui attire autant de monde? すいません、お待たせいたしました。はい、わー、待ってました。もうこれですよね。そうですね。On vient de servir à Chiharu un steak saignant de bœuf Imari, une viande de qualité supérieure provenant du département de Saga. まず真ん中からですね、大きくその箸の方で割っていただいてよろしいですか。真ん中から、はい、いきますよ。はい、わあ、しっかりしてますね。わあ、すごい。その真ん中の方を焼き石にいきます。赤い部分をつけます。わあ、すごいすごい煙。わあ、いやー、でもこれが楽しいんですよね、自分でね。そうですね。ちなみになんでこんなもうレアな状態でお出ししてるんですか。やっぱり、ジューシー感が保たれる形になるのと、あとは余分な脂がペレットで周りに落ちていくので、はいはい、よりお肉の旨味がやっぱり凝縮されるっていうのがあるので。いただきます。最高です。ありがとうございます。もう肉肉しいし、はい、この結構弾力があるんですよね。そうですね。普通のハンバーグと違ってもう牛で形成しているので、はい、やっぱり他のものに比べてやっぱり歯ごたえと肉の旨味っていうのは伝わりやすいと思います。いやー、でもやっぱり脂身も甘いんですよね。どんどんお客様増えてますよね。そうですね、おかげさまで、国内外のお客様からオープンしていただいているので、もうほとんど並んでるので、逆に並んでない時の方が少ないんじゃないかって思うぐらい。そうですね、はい、だからもうこの味を一度食べたらもう並ぶ前提で来た方がいいですよね。はい、はい、お願いします。美味しいから並ぶ価値あると思います。はい、そう言っていただけると。いやいやいや、もう美味しいです、もう本当に。 Il suffit d'un peu de patience pour pouvoir déguster ce steak d'exception à faire cuire à même la pierre chaudeEncore une fois, il va falloir faire la queue. Mais Chiharu est sur le point de découvrir un établissement si réputé qu'il est fréquenté par les stars locales de baseball et les people du show business. Le restaurant a beau être petit, tout le monde le connaît. Même si, à vrai dire, Chiharu est déjà une vraie fan. Elle s'y est déjà rendue à plusieurs reprises.
すごいですね、いつ来てもにぎわってますよね。そうですね、お昼時はすごくにぎわいますね。だって外も並んでますよ。はい、もうだいたい平日でもこんな感じですね。そうですね、平日でもお昼はすごく並んでいただきますね。Y a-t-il une raison qui pousse à ce point les gens à faire la queue ? お待たせしました、ラルキーさんの人気ナンバーワンの商品こちらです。もう香りがたまらない。 Voici le pepetama, un plat de pâte aux épices et à l'œuf, très savoureux. Sa cote de popularité dépasse celle de tous les autres plats que Raruki propose sur sa carte. Pas de doute, c'est sans conteste le produit phare de ce restaurant. いや、またこの混ぜたらもう一気に香りが立ちますよね。いただきます。うん、やっぱり美味しいです。やっぱり美味しい。卵がやっぱり入ってるのでまろやかなんですけど、うん、こう追っかけて辛さがやっぱ ねピリッとくるのが大人味ですよね。ペペロンチーノね、でも、うん、単純に、うん、ペペロンチーノと、うん、まあ、卵が入ってるんですけど、うん、なんか、はい、カルボナーラ感みたいなコクみたいなものもある、本当中間のいいとこ取りのみたいな。そうですね、一回家とかで試してみようとか思うんですよ。だけど出せないんですよね、やっぱり。そうですね、だからもう一度食べるとハマってこうリピーターになる気持ちがすごくわかるんですけど、お出汁を入れるんですが、やっぱお出汁の中身だったりとかはやっぱり結構いろんなところから取り寄せをしてこだわってお出汁は取ってます。出汁、はい、パスタに出汁結構珍しいですよね。そうですね、出汁はだから家では出せないんだ。そうですね、企業秘密ですよね、やっぱりね、そこはね、はい、やっぱり海外の方たちからするとちょっとこうパスタなんだけど、うん、もしかしたら日本というか和を感じる要素もあるかもしれないですね。ちょっとね、辛い茶碗蒸しみたいな感じなんで、わかるかも。だからちょっと和テイストの感じですね。そうですね、はい。Attention, on dit que quand on y goûte, on n'arrive plus à s'en passer. On commence à comprendre pourquoi on dit que le Japon est le pays des files d'attente. Cette boutique a tellement de succès que les gens y font la queue avant même l'heure d'ouverture. さあ、こちらチョコレートショップというね、ケーキ屋さんなんですけど、見てください、もうすでに行列ですよ。どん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 店内にね、人気なのがすごいわかりますよね。早速私も行ってみたいと思います。Chocolate Shop est une pâtisserie située dans le quartier de Hakata. Ce jour-là, de nombreux hommes faisaient la queue pour offrir des chocolats à leurs chers et tendres pour le White Day. Le coin Salon du Chocolat, en français dans le texte, dégage un agréable parfum sucré dans l'air. Il offre un cadre parfaitement adapté pour exposer cette grande variété de chocolats disposés tels des bijoux sur des écrins.まあ、いろんな商品がある中で、うん、すごく福岡をこう意識された商品名のものだったりとか、はいはいはい、やっぱりそこは何か福岡っていうところに根付いたものがあるんですかね。そうなんですね、やはり僕らは75年間、うん、僕らが営業したんではなくて、やっぱり、うん、福岡のお客様のおかげで僕らは商売させていただいてるんですね。で、福岡の方がやっぱり気に入った味があったからこそ継続できたのかなと。だからなおさらやっぱ博多にリスペクトなんですね。はい、いやでもそんな中でも、はい、特に一番人気のね、はい、もうそうですね、商品がある、はい、ということなので、はい、Ces chocolats baptisés Hakata Noishi Datami ou littéralement pavé de Hakata sont nés il y a près de 20 ans.Et même après toutes ces années, ils ont encore la faveur de la clientèle de Fukuoka. この形がね、また、はいはい、キューブ型というか、これはもちろん名前についている通り石畳の。そうなんですね。それとなんか普通だとこんなん綺麗にお菓子屋さん作るじゃないですか。綺麗に、うんうんうん、これわざとこうなんかボコボコボコ。そこがね、なんかうちの屋さんなんです。なるほど、うん。無駄なものも何も乗ってない、はい、この。そうなんです。で逆になんかしつこそうに見えるでしょじゃないですか。だからぜひ召し上がっていただいてそこのサプライズ感を、ね、はい、はい、じゃあ早速いただきます。ちょっとねこれねすごい柔らかいんですよ、はい、これ中が驚きなんですよね、うん、いただきます。
とろける。そうなんです。すごいふわっと噛まなくていいんですね。本当に溶けてきますね、はい、溶けてきます。これね5層から6層になってるんですね。すごいスポンジとかも3層になってたり、ね、中にムースがあったりいろいろあるんですが、それでも口の中に入れると全部スーッと溶けていくような。いやいや、はい、この高さもあるから、はい、結構ね、はい、どれぐらいな感じでこう、そうですね、口を合わせればいいのかなと思うけども、うんうん、口に入ってしまえばもうふわっとまとまりますもんね、はい、でまた味が、はい、さっきおっしゃってたように全然しつこくなくて、はい、なんだろう、ちゃんとしっかり甘いんだけど、うん、くどくないんですよね、はい、これは絶対計算されてますよね。そうですね、やっぱりこの見た目にはしつこそうだなっていうこのなんかチョコレートケーキに見えるじゃないですか、うん、食べたら意外と何これみたいな。例えばこれをずっと僕らがレシピ変えずに、はい、もし石田さん召し上がっていただくと、うんうん、もう 1,2 年でなんか飽きちゃうんです味にね、うん、慣れちゃって、はい、今慣れるから、はい、だからちょっとずつレシピを変えていくと、あ、いつも美味しいねって言われます。すごい、そういうものなんですよ、うん、そういう裏の努力が、はい、なるほど、だから愛されるんですね、はい、この石田さんには。 Le pavé de Hakata lui aussi sait s'adapter pour évoluer tout en restant délicieux à tout momentIl existe au Japon des personnages très populaires qui fêtent cette année leurs 10 ans. C'est l'occasion de retrouver leurs mésaventures en animé. Il est temps de découvrir le monde mystérieux et surréaliste des Chobito. Sur cette terre, il y a un Chobito qui vit à côté de vous. Chobito seul笑わせろ。プリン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 、私のクスピリンプリンプリン。これは盗金じゃなくて黄金のウンチだからね、ベイビー。今日はこの羽を使って天国まで遊びに行ってきます。お得赤羽でナイスジョーク。みんなで何してんねん、えらい楽しそうやんか。見てわかんないの、しぼりちゃんのご機嫌をとってるのよ。ねえしぼりちゃん。それならワイに任せとき。笑いと言ったらこのリトル花頭様の出番やろ。ジーザース、本当に大丈夫なのかい。滑らないか神も心配なさっておりますよ。じゃあ見ときや、赤青黄色って誰の父ちゃんが信号機やねん。あ、おかしいな、もう一回や。俺の目細いと思ってるやろ、実はな。こんなに開くんやで、うん、ちょっと機嫌損ねちゃったじゃない、どうしてくれんのよ。 なんでワイの渾身の客が強せえやねなんでワイが泣いてる姿見て笑ってんねん。細かいことはいいじゃない、ご機嫌になったんだから。ええわけないやろ、誰か説明せ。どうもこんにちは、海くんです。今日は新宿渋谷と同じ東京三大都市の一つ池袋に来ております。この池袋にですね、何やら面白いメガネ屋があるみたいなんで行ってみたいと思います。メガネ屋で面白いってすごい気になりますよね。チェックしていきましょう。 Go! Umi-kun s'aventure donc aujourd'hui dans un endroit situé à 5 minutes à pied de la gare d'Ikebukuro。メガネの面白いお店っていうことなんですけど、まあ、メガネってね、大体まあ試して買うぐらいなんで、どう面白いのかなっていう感じなんですけど、ここら辺にあるらしいんですけど、うわあ、あれだ、メガネ感 100%、 やば。 Plus lunettes que ça, tu meurs. On demande à voirEffectivement, pour un peu, on n'en croirait pas ses yeux. Le nombre de lunettes de soleil utilisées est impressionnant. Ici, ici, ici.
老眼メガネ博物館。博物館、博物館なのか、なんかいろいろ商品も普通に売ってるみたいなんですけど、どうもこんにちは、いらっしゃいませ、海くんと申します、はいはい、すごいですねこの場所まあ、これはね、はい、問屋なんですよ。あ、そうなんですね、問屋のアウトレットということで、 Voici Monsieur Takei, le marchand de lunettes en question。老眼メガネ博物館っていうことなんですけど、はい、ここは博物館なんですか？いや、博物館じゃないんですが、はい、老眼鏡のアウトレットショップなんです。老眼とサングラス。ああ、なるほど、はい、なるほど。博物館みたくいろんな種類があるってことなんですよ。ああ、それぐらいの種類のものを売ってるっていう。もうそうなんですね。Et ce n'est pas seulement le nombre incroyable de lunettes qui est surprenant ici. Il suffit de jeter un œil en rayon. Les prix sont aussi incroyablement bas.Comment réussit-il ce tour de force? 問屋ですから、ここも倉庫だったんですよ。はい、あ、そうなんですね。お店じゃなくて倉庫なの。はあはあはあ、倉庫を改良してやりましたから、もうお金かかってないんです全然。あ、そうなんですね。はい、倉庫だから家賃が3分の1ぐらいなんです。あ、そうなんですね。そう。それから売れ残ってもう支払い済んだ商品だから。なるほど、なるほど。もう思いっきり出せるわけですね。へえ。はい、すごいこのお店を見つけた時に外にいっぱいメガネがあって中にもいっぱい飾ってあるんですけど、これって全部で何個ぐらい飾ってあるんですか？ぼちぼちやってましたからね、はい、1万3000本ぐらいあると思いますけどね。マジっすか？On trouve ici un grand nombre de lunettes de soleil très élégantes et de lunettes de vue de toutes sortes. Une visite des lieux s'impose.本当にいっぱい売ってますけど、ちょっと面白いのがその商品のキャッチフレーズ。あ、そう、はい、すごいですよ、はい、安さに理由があります。長い間人気がありましたが在庫が多く残ってしまいました。はい、なんかこう普通は書かないような内容がこう素直に書いてある。あ、そうだね。この書いてある理由は大体本当なんですか？そうなんですね。やはり一つ一つにこう意味があるから、なるべく意味をつけてるわけ。はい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 。どうしてこう安くなったのかということをこう分かっていただくためにね。へえ、はい、まあ、店員さんなんですね、うちにすれば。あ、なるほど、なるほど。ここがね、人がいないから。はいはいはい、はい。でもそんだけ書いてあるとなんかちょっと安心しますよね。そうですね。なんで安いんだろうみたいな疑問がなくなって、疑問がね、うん、これ懐かしいでしょ、これ。懐かしいというか僕分かんないです。初めて見ました。すげえこれ。懐かしいでしょ。あ、すげえ。じゃない。これいい、これいい。これ買いたいっすわ。ちょっと今日僕もね、本当普段メガネかけるんで。はい、ショッピングしていきたいと思います。すごい、マイケルが生きてたらこのサングラスを買うだろう、間違いない。言い切ってますからね。あ、これはマイケルだ。やりましたよ。一応やりましたよ。Devant ces lunettes de qualité à des prix défiant toute concurrence, Umikun est comme un fou. やばい。Et ce n'est pas fini.Une autre découverte vient achever Umikun. これなんなんですか、この丼。はい、これはもうお得ですね。こう、一本一本でね、安く売ってるもんだから、はかどんないんで、一本一本って大変ですから、もう10本まとめていくらという形で。これだって1個300円ぐらいで売ってたのが、うん、今度は十一山ね、で、これで、同じ値段、390円。すごっ、やば。しかもちゃんと普通にちゃんとしたものが10個あるんですね。しかもちゃんとこのなんかフルスモーク系からちょっと知的なものから結構幅広く全部種類ね、感じ変えてます。これも社長さんのセンスなんですか？まあ残ったもんですから、いろいろ混ぜて。すげえ、これ結構一生分使えるぐらいジャンルありますよね。毎日変えてください。毎日変えていいっすよね。Étonné par la variété et les prix défiant toute concurrence, Umikun en oublie même le tournage et fait carrément ses courses. 協力花粉防止、しかもメガネの上からもかけられる。これをかけて、お、すげえ、本当にかけれる、メガネの上から、すごい。俺ね、あと1個だけもう折りたたみサングラスがずっと欲しくて。ああ、そうですね。結構高いんですよ。高いですね。すげえ、色も流行ってますからね。すげえ、すごい、折りたたみなのに装着感がすごい安定してます。これ399円でやばくないですか？
Et au moment de passer à la caisse, これはあの399円50銭なんですよ。50銭？はい、はい、え、どういうことですか？でも今の日本って1円までじゃないですか？そうですね。Il repart tout de suite vérifier le prix de 399 yens et 50 cents. あー、すげえ、本当だ、見落としてた。折りたたみのサングラス399円50銭。生まれて初めてですよ、50銭っていう商品を買うのなんて。あ、はい、本当に50銭って書いてありました、はいはい、これがお釣りなんです。すごい、これ50銭、はい、すごっ、初めて見た、生まれて、感動。400円いただくと、はいはい、350銭のお釣りになるわけです。なるほどなるほどなるほど、すげー。これ本物ですか？そう、本物なんです。本物じゃないとまずいですからね。疑うとこがやばいけど、でも本当に綺麗なんですもん、すごい。そうそう、お釣りでね、出すもんですから、はい。海くんにパウブチサプライズ。噂に聞いたんですけど、はい、初めて来たお客さんには特典があるって。こちら来られる方はサングラスか老眼鏡を無料で、はい、無料コーナーがあるんです。お一つどうぞという。そうなんですか、ね、はい、ただでもらえるんですか？ただなんですね。ここから1個タダでもらえるんですか？そうなんですね、はい、すごっ。 Le propriétaire de cette boutique fait aussi des dons d'argent et de lunettes aux pays pauvres. それ結構じゃ大量にたくさんやってるってことですか？そうですね、たくさんね、やはり問屋ですから、はい、すごい残る量も大きいもんですから、はい、でちょっと時間が経ったものはそういう風な処理の仕方してます、はい、大丈夫なんですか？いや、大丈夫、はい、大丈夫。こういうことしてて本当に大丈夫なんですか？潰れたりしないんですか？問屋はね、本業ですから大丈夫です、はい、すげー、はい、また僕も遊びに来ると思います。はい、よろしくお願いします。大量に買わしてください。はい、よろしくお願いします。今日はありがとうございました。はい、ありがとうございます。 Si jamais un besoin de lunettes se fait sentir, le musée des lunettes pour presbytes est là et il ne fait pas les choses à moitié.